も皆さん、ささらちゃんです。今回紹介するのは、後ろにあるレシプロキーではなく、これの後継機です。後ろにあるのは、今回紹介する機体のせいで完成してすぐに世代交代をしてしまった、かわいそうな二式戦闘機ちゃんです。この子もそこそこ優秀なんですが、今回の機体のせいでどうしても下に見られちゃうんですよね。さて雑談はここまでにして、早速機体紹介に行きましょう。では早速乗り込んでいきましょう。少し登りにくいですね。やはり見た目を重視してはしごを一つ飛ばしで設置したのは失敗だったかなとか話してたら登れましたね。さてエンジンを回しましょう。この子はディーゼルエンジンなのでエンジンの始動は比較的早いですね。エンジンが十分に回ってきたので早速飛んでみましょう。さてそれではこの子の説明をしましょう。名前は3式戦闘機。名前の由来はただ単に3つ目の戦闘機だからというシンプルな理由。ベースは日本海軍の戦闘機を適当にミックス。外見はこんな感じ。全体的に日本軍っぽい感じになってますね。最初は排気を触媒で消していたんですが、アップデートで触媒をつけるとパワーが落ちてしまうようになったので邪魔にならないように下から排気しています。最高速度は約240ノット。ただスロットル全開だと冷却が追いつかないので WEP 扱いです。ちなみに速度表記を時速にする機能もついてます。時速だと最高速度は 450km 毎時みたいですね。スロットル全開で燃料は約1時間持って航続距離は約 400km。 スロットルを冷却が安定する 80% にセットすると最高速度は230ノットぐらい、航続距離は燃料が76分持って 560km ぐらいですね。スロットルを 40% ぐらいまで下げると速度は150ノットぐらいまで落ちますが燃料は約230分、航続距離は 1150km ぐらいまで増えます。武装はライトオートキャノンとヘビーオートキャノンが2門ずつ、どちらも片方が HE でもう片方は焼夷弾です。ライトオートキャノンはオーバーヒート対策で交互に撃つようにしています。機動性はこんな感じ。ロールはあんまり良くないですがピッチはそこそこな感じです。要はまあ普通なのかな。コックピットの横には修理道具やフレアなどがあります。この C4 は不時着した時用です。こっちには消火器とパラシュートがあります。パラシュートの使い道はまあこんな状況ですね。バッテリーやボタン、マイコンが生きていればボタンを押して脱出できますが、もしどれかが死んでいたら修理するか自力で開けて脱出します。さてあらかた紹介したところで今回はここまで。またね。